はい、どうも皆さんこんにちは、こんがりです。というわけでですね、本日も全ロストライトやっていこうと思います。全ロスしている場合じゃねえぞということでですね、本日もとか言ってさ、僕いつもね全ロストライトの動画撮ってるじゃないですか。でもね、僕ね一度にね動画撮ってるんで、もう今日で3本目なわけ。これ本日もとか言っときながら、本日3回目なんですよ。まあ、皆さんからしたら知ったこっちゃねえよっていう感じですよね。おっしゃる通りだと思います。はい、ということでね、本日は RP16 のねドラマガくん解放記念ということで、ドラケンくんをね、悪の手から救うことできたので、今回はね使っていこうと思うんですけれども、マップはね工場です。はい、RP16 っていうのは95発ね撃てる、この全ロストライド界隈の中ではねいっちゃん優秀な、まあ、総点数を誇るんですよ。はい、他のねゲーム、まあ、名前出すとアリーナブレイクアウト、まあ某アリーナブレイクアウトとでも言っときましょうか。某アリブレではね、100発撃つとかさ、まあ楽勝でできるんですが、どんな武器でも。でもこのね全ロストライトの世界ではね唯一無二の存在なんですよね。だからこれを使わない手はないと。で、まあうまく使ってあげるにはどうすればいいかっていうと、まあ今回ね、まあ注目すべきポイントとしてはサプレッサーですよね。これを使うことによって工場のね嫌な虫がね集まってくるのを避けることができます。工場ってめちゃめちゃマップが狭くて、銃声をね1回鳴らしただけでそこら中ねあたりから G が群がってきます。なんでここはね音を出すんですけど、サプレッサーにしておくことによってね近くの G しか来ません。で95発撃てるから1匹 G をしばいてもね、近くの G が来るぐらいだったらもう1匹連続でしばけるんですよ。はい、これをねマズルブレーキとかフラッシュハイダーにしてしまうと、もうあたり一面からね G の群れが群がってきて食われます。はい、詳しくは呪術廻戦見てください。ということで、今回はね、こちらの RP 使って、工場マッチングやっていこうと思います。それでは早速やっていきましょう。レッツゴー。さあ、ということでね、スマホに充電器をぶち込んだところでマッチングしました。対戦よろしくお願いします。まあこんだけね声が出づらいと、明日の仕事とかさ、まあ、支障が出ると思うんですが、僕ニートじゃなくて働いてるんですけど、ちゃんとねしっかりと、はい、しっかりと働いた上で毎日動画3本投稿っていうね鬼畜の所業を、まあ、修行を行ってるわけなんですが、僕修行僧なんで、はい、で何の話しようと思ってたかな。そう、明日に響くって話なんですよね。でもね安心してください、明日はもう喋らなくていいので。俺ねこの YouTube 撮ってる時ってのがいっちゃん喋らないといけないのよ。リアルのね仕事ではそんなに喋らなくていいかな、まあ、いらっしゃいませを言う程度、あとありがとうございましたとかその程度だったらまあ言えるんで、行っていきましょうか。いるかもしんないな近くに。怖っ。いやもしかしたらいるぞこれ。いや怖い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 。とりあえずなんかうめき声が聞こえたんで、あーいるな、マロか、マロちゃんが下にいるのか。あーまあ一旦じゃあしばきましょうか。まあ反動スコアね、見せたかどうか分かりませんが、まあ、60なんでまあ微妙ですね正直言っちゃうと。はい、まあでもね60あればまあ事足りるでしょう。この世界でさ反動スコアとかまあ正直そんないらないんでね、みんなさ反動スコアにね気を取られすぎると大事なことね見失っちゃいますよ。とりあえず大事なもんはさこの上に隠れてることあるから、クリプト狙いで一旦さこの上を漁っていくわけ。さあなんか出ようとしている誰かが。まあいいか、とりあえず許すか。許さないといけないよな人間しっかりね。あーなんかいっぱい出てるわ。なんでみんなそんな帰ろうとするの。びっくりした。怖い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 。ね言ったでしょ、湧いてくるって。 G が湧いてきますから皆さん気をつけましょうね。めちゃめちゃ多いんでここの工場 G だらけなんで本当に。
恐ろしいですよ本当にね。戦場復帰した G が接近中ですって、恐怖の文面がなんか中央に出てますが、怖すぎる。どこいるんでしょうね G は。怖いですよ。ははははなになになに、上か、どっから撃ってきたそれ、あれか、怖すぎだってそれ。なんだねチミは。とりあえずなんかいいアイテムないかな、探しましょうか。この辺、さっきの近づいてきた G はどこ行ったんでしょうね。怖い。しっかりと耳を澄まそうね、そういう時は。 G の歯音が聞こえてきますから。あー、考えただけで気持ちが悪い。恐ろしいですわ本当に工場っていうのは。いやーマジでさ、なになになに、どこどこどこ、いたいたいた、あっぷな、あっぷな、もう G だらけで本当に怖いわ。やめてくださいよ本当に、もう本当恐ろしいんですから。やっぱ95発あってよかったわ。これレーザーサイトつけといた方がいいかもな、ガチで。とりあえずはですね、なんか落としてくれないかな、金色のアイテムとか。ないか、うん、ないですね。とりあえずはまあ見ていきましょうか。ドッグタグがなんかすんげー個性的ですが、何このドッグタグ、初めて見たわ。あー、びっくりした、ビビったぜ。誰ですか、怖い怖い怖い、いたいたいた、はい、トリプルキャー。もうどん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  G さばいていくからね僕はね、許しませんので。でなんかこの G はいなくなったな、一人でに。怖いわ。さあ MP5 結構いいやつじゃないそれ。さあなんか来てるかな、怖いね。でも僕はもう許さないからね、どんな G であっても。まずは巻いていきましょうか、落ち着きましょう。はい、いやー復讐ダブルか、怖いな、やだな正直。あの人は何、まあ60あったらマジで事足りるわ。うん、全然やれる。であと何分経ったら、お、来たか砂嵐が。さあ美味しいんじゃない、ていうかこの人さ意外と美味しいか物資。あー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 べべべべべべべ、あ最悪、もう上からマリコ、最低です。いやマジかよ、なんで、君誰、うわマジでちょっと俺のこと救ってくんないかな、無理だよな絶対、絶対しばくでしょね。うわーやられたわ、終わりました、本当に最悪、ちょマジで無理だって。いやーどうしよう、もうどうしようもないよな正直な、もうわからないんですが、とりあえずできることを今全力で行いたい。ショットガンか、ショットガンでどうにかできるかな。まあでも僕今回ね、6V 着てきたんで、ワンチャンレッグメタでしばけるんじゃないかなと思うんですが、気のせい。どこに行った、いるんだよ絶対どっかしらには。VN って人が、怖っ。まあ下か、あれか、あれかな、いたな、しばきに行こうか。さあ行きますよ、オッケー、はい完璧。 6V はねレッグメタ弱いんだよね。あ知ってた知ってた、はい、あ待って待って待って、もう危ないぞ危ないぞガチで、やめろやめろやめろ、本当にやめろそれ、危ないって。ふう、あーよかったよかった、 G への復讐完了しましたわ。いやーなんとかなったな、マジで諦めるべきではないってことだよな。怖っ、そこにいるんだもんだって。やばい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 、なんだなんだなんだね、チミはやばいやばい、最悪最悪、負ける負ける負ける、拳銃に負けてしまう、あっぶね、拳銃に負けるとこでしたわ。もうちょっとでな、ほんと怖いんでこの世界って、弱肉強食だから気をつけましょうね。あー怖い怖い怖い、とりあえずよかったわ、なんとかなりました、ボロボロですがね。これがほんとさ工場の怖さだよな。あーもうまずい、やばいやばいやばい、本当にダメ、もう帰りたい、ガチで帰らせてはくれねえか、怖いわ、やだやだやだ、何、もう帰っていい俺、もうやめて本当に、やめてください、
これ以上無益な戦いをしたくない。意味ねえわもうこれ。正直やめましょうよもう。ああ怖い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 。なんだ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 ね。僕はもう帰る怖くなったら帰りゃいいんだ。そうだ、初めっからそれでよかったんや。まあとりあえず失ったものは何もないでしょうね。勝ちです。はい、得たものしかないということで、まあ今回の G 退治はこれぐらいにしておきましょうか。危なかったわ本当に。ということでね、一度やられてもね、あの 6V を着ていくことによって相手にねレッグメタを通用する状況を作ってあげれば簡単に勝てます。はい、ということで 6L を着ていくのはやめましょう。もう 6V 着てりゃいいのよ。相手のレッグメタなんてさ、まあそう大したことないからな。やっぱ自分がねレッグメタできるように 6V 着ておくのがまあマストかなって思いました。はい、いやよかった、作戦成功しましたね。うん、しばかれた後のことを考えるっていうのが重要かもしんない。はい、本日の最終結果こちら、80万円です。ちょっと喉が痛いんでね、いつものあの演出やめましたが、まあ、皆さんね、よろしければ、まあ、6V 着ていくのおすすめですね。はい、以上こんぐらいでした。じゃあな、じじー。